ななみ、ずっとお魚が好きで、小さい頃はお魚になりたかったですね。広い海を自由に泳ぐのが楽しそうで、可愛くて。でも、ななみはお魚じゃないから、お魚にはなれないです。それでも、お魚は大好きなまんまらしい。きっと、これからもずっとずっと大好きです。昔、じいさまに聞いたことがあります。ななみっていう名前は、7つの海を泳ぐくらい大きな人になれって意味でつけたって。このアイドルの世界は広くて深くて暖かい海で泳ぐお魚になった気分です。優しくて楽しくて、もっと先に行きたい。ななみはこのアイドル界でもっと泳いでいたいのです。ななみはアイドルになりたい。お魚みたいな衣装で、すっごく嬉しいな。お魚になれないななみに、お魚以上の夢ありがとう。